ってられる。ピックアップって中にあるここに入ってます。の？ああ、そうなんだ。じゃあその振動も拾ってくれるんだ。
夕日が。ね。ガサガサ言ってる。ハエがすごいですよね。ね。ついでに携帯だけ回ってる。あ、これこの色もあるんですね。そう。